距離831多咗行一大步。多謝你，多謝你道理。你道理令我有更加動力諗到點樣過。中間嗰只人 miss 咗，我睇下電視先。要換曬啲調色器先，唔係過唔到。我覺得應該過咗呢度先啦，係咯。我睇下條片講咩啦。で、今さらやってきて一体何だと言うんだ君は。それはかつてあなたが捨てた僕の論文をさらに研鑽したものです。そんなことは読めばわかる。今さらこれが何だというのだ。単に僕の意地ですよ。研究中止の理由とされた実証性の不足が今は解決したことを示したかったんです。そのようだな。その点は大したものだ。しかしこれはもう終わった話だ。どういい加減に忘れたらどうなんだね。そういうわけにはいかないでしょう。認知科学はあまりにも世界に影響を与えすぎた。何が言いたい。怨氣嘅堅持呢度係講緊世間を騒がす精神暴走事件や怪盗団による大人たちの急な心変わり。要粒玉石。それら全てには認知科学が関わっていますよね。そしてそれを裏で手引きしたのは大技師獅童正義です。怪盗団が改心させたことで彼も多くを自白したようですね。かつて獅童は僕の認知科学研究に目をつけ、それを奪い取って自分の懐で研究を進めた。さらにその研究成果を使って精神暴走事件を起こし、それを政治利用した。そしてあなたもその一連に関わっている。違いますか。私をどうするつもりだ。どうもしませんよ。今日来たのは僕の意地のため。僕はこの論文で世界を変えてみせる。世界を？指導と違って金も権力もない君のような一個人に何ができる。僕の論文はここで終わらない。僕はたどり着いたんです。個人ではなく世界の認知を変える方法に。たとえ何年かかろうとも僕が必ず実証してみせる。わけのわからん公爵を。帰りたまえ。二度と顔を見せるな。什么事？喂，なんだ？これは？どうかしたのか？哦，系打艺神嘅时候系咪啊？系啊，我所以咪话，あなたには見えないんですか？系怪盗团怪自己影响到佢咯。突然，時は満ちた。吓？この声は？你谂下啦。人格面具要在异世界先到觉醒到的嘛。ようやくこの日が来たか。我は人の心の世界に住む。当你现实和异世界合并了，要根本可以觉醒到了。哦。もう一人の。所以就俾到呢只佢只 persona 嚟到佢个世界。系啊，本身系觉醒唔到嘅。如果唔系怪物嘅话。咁但系一定要打圣杯噶，冇得拣啦。系啊，我想话咧，冇师徒冇怪盗团，冇怪盗团就冇。哇！呢啲冇得讲啦，真系。呢啲剧情冇得讲啦，整定啦。お前の現実は今まさに融合を迎えた。さあ、リフ
婦人に虐げられし難事実を是我的愛情感的影響今こそ叶えよ我は難事難事は我難事は我哇呢個角色不得了啦呢個角色不得了啦そういうことかこんなことがおい、さっきから何をブツブツ言っている。さっさと帰ってくれ。喺怨氣角度睇，佢係天選之子，係啊，佢自己覺得佢係天選重要。帰りますよ。大丈夫。これでようやく。呢個時候怨氣開始扭曲啦。シド。マルキ氏の研究を潰したのがあの男だったとはな。はや。さっきから気になってたんだ。お母さんがしてた認知科学の研究とマルキ先生の研究、何か関係がないのかって。マルキを潰した後は自分の息のかかったコマに研究を進めさせた。もっとも研究をしてる本人たちは何も知らなかったんだろうけど、あの男の考えそうなことだよ。あの野郎！いや、今はあんなこと言ってる場合じゃねえか。シドウのことともう一つ。映像の最後に映ってたのはおそらくマルキのペルソナだろう。空が赤くなってたってことは、私たちが統制の神と戦ったあの日ってことなのかな。ラヴェンツァ殿も言ってたが、あの時現実とメメントスは融合した。お前たちがそうだったように、ペルソナの完全な覚醒は異世界でないとできない。つまりマルキはあの時異世界に入ることでペルソナ能力に完全に覚醒したことになる。同時に大衆の認知、メメントスに干渉するチャンスも得たってことね。その後はラベンツァから聞いた通り、話说我哋打圣杯嘅时候学咗呢个偶然が重なった結果なんだね。系，我都谂唔到。何にせよ、これで大体の事実が把握できた。冇计啊！本人にとっては見られたくない記憶だったかもしれないけどね。继续前进吧。お！迷ってる暇ないよね。系啊，冇时间犹豫啦。佢已经，人家面具达成。搞掂。即系明知咁样，大佬冇钱开饭食谷，仲得撞去幅墙度嘅人，我哋就系咁嘅人咯。咁我又明点解咯？我可唔可以介唔介意我分析你个谂法咯？即系啲观众因为日日夜翻工，佢哋冇得改变。即系譬如话头先系啊嘅观众啦，到呢我好多个位观众啦，咁佢所以佢想选择逃避，因为佢冇方法改变啊嘛，咁咪选择逃避咯。即系人同人选择唔 option。世界がこうなるのを言いたいのかな。而另一位叫黑子的观众也觉得要加，他又再听日再加两幅画，他还有个斗志在那里，还未被这个社会磨蚀过，他还会觉得有些东西是好像我们这样，即我们就算是明知道现实是这样，我都反抗。两个的不同能力，是你，是我觉得你的反抗能力比较低的，我们可以直接说出来。不是低的，因为被社会磨蚀。对于我行き止まり？お宝まだ見つけてないのに。いや。我以前都试过噶，有段时间翻工就会渐渐个人。あのもやもや。当你系咁搏命翻工、放工、翻工、放工，你个人就开始冇咗反抗力，系冇咗噶，冇咗反抗，即系冇咗追梦啊或者反抗。間違いない。
あれがお宝だ。追夢反抗或者一啲好不切實際嘅諗法，我覺得不切實際呢個好攰住嘅。因為如果呢啲不所謂不切實際嘅，如果你成功咗就唔係不切實際啊嘛。即係譬如畫畫畫，畫到做咗畫家，咁呢樣嘢咪唔係不切實際咯。あれ？そういや今回ってどうやって予告状出すんだ？又或者好似我咁，其他人睇我就覺得我不切實際。我做 YouTuber， 確かに全職喎。你傻咗啊？你傻咗啊？咁樣。該頭但係如果我成功咗，咁又唔係不切實際咯。予告状を出す。我成功咗，我仲可以靠我自己嘅實力去改變其他人添，好似怨氣咁。透過我車路宣傳好多唔同嘅嘢啊。その日に何か仕掛けてくる可能性は高いんじゃないかな。特にジョーカーに。今日放車有得個播一鋪，點解唔播咧？係啊，後邊觀眾講耐久度有100磨到一，我哋磨緊。ジョーカーに渡しておく。睇磨幾耐啦，希望唔會磨完啦。仕掛けてきた時点で。待ち伏せして叩きのめすのもありだと思うけど。え、点解我咁中意 Persona 呢个系咧？なこと因为仲有嗰个反抗嘅，佢嘅反抗嗰个心系好打动到我嗰 part 嘅。目的は現実を元に戻すことで、マルキ先生を倒すことじゃないわ。我已经迷失咗，试下去揾自己方向咯，系咯，呢个真系咯，我都迷失过，但系而家我去到呢一刻我就决定。ファレスから出たとはいえ。外もマルキの作った現実だ。我決定咗係咩咯？下手を打てば、希望你哋唔會多謝。逆にペルソナを使えない僕たちがやられかねないからね。君たちの言う通り、正々堂々マルキを改心させた方が確実だよ。正如你哋所講，想對令佢堂堂正正咁悔改，因為始終佢扭曲，始終都出現咗啲錯誤，我哋始終都係要。マルキ先生のお宝を盗んだら元の現実に戻るんだよ。雖然遠期做嘅嘢有好多位係啱啦，但係都同樣有扭曲嘅位啦，所以我哋最後都要決定冇計啦。確実とは言えないが、無論啱定唔啱都好，我哋都係一定要用遠期悔改。冇事吧？嗯，もちろん。ここまで来たんだもん。今更迷ってられないよね。我暂先复呢位观众啊，因为我惊呢度 cut 咩啊。俺らは俺らの筋通さねえとな。マルキ先生の言った期限。三号。二月三日だったわよね。ああ。今までにない相手だ。戦いに備えて可能な限り力をつけておこうぜ。即系冇咁长嗰啲啊。咁呢個幾意外嘅，所以我哋覺得個直播盡量維持喺三四粒鐘咪算咯。咁等大家唔使睇得咁辛苦，如果真係睇嘅話，係啦。其實阿森好似冇咩用，係啊，阿森係冇用㗎，阿森得個樣咯，錯咯。